ードが掲示をされました。選手たちの緊張もより一層高まっていく。5秒前、根性一発いけ。イン側から抜けていった選手がいたが、外側アウト側で転倒が勝手にありました。横澤拓夢がいいスタートを切った。福村蓮がそれについている形になりました。さあ横澤いいスタートを切りました。ヒート1と同じくいいスタートを切った。いや、福村村もいいですね。2番手です。はい。さあそして1個のところはアクシデントはあったんですが、再スタートが各選手切られている模様です。さあトップ上りのストレート、横澤拓夢単独の走りのような形になりました。ややリードを広げ帰ってきた。そしてコース整備が入った7番ポスト手前、ここはちょっと横澤が思っていたよりもちょっと深かったか、何かが深かったような、そういった仕草を見せました。さあそして2番手に上がってきたホンダのマシン、横澤を追いかけてますが、厚田さん、これは横澤としてはどういった心境で今走っている？いや、もうまだまだね、1周目ガンガン行くところですけど、柳瀬がね2番手に上がったんで、これはね元チームメイト争い、そして川崎に移った途端に柳瀬がドリームに移ったということで、また因縁の対決になるんじゃないかなっていう期待がありますけどね。さあその2人の思いを乗せて、この IA2 の決勝ヒート2が今スタートをしてレースが運ばれています。まあちょっと接近しましたか？そうですね。そしてね、このバトルの空気を読んでからもう雨が強くなってきましたね。ちょっと雨足が強くなっているような感じになっている。そして風も出てきました。さあ嵐を追う男は横澤なのか柳瀬なのか。さあフィニッシュラインに帰ってきます。まずは横澤拓夢オープニングラップを決めてきました。0番ポストホームストレートで帰ってくる。後ろを少し確認しました。柳瀬大河がその後ろにつけている、ちょうど見ているといったような感じに見えます。さあ3番ポストから4番ポスト、最もスピードが落ちるところなんですが、ここをうまい具合に処理してクリアしていく。この4番ポストはかなり、荒れてくるんですけれども、前半で飛ばしながらリードを確保したいといったようなところになるんじゃないかなと思います。さあ柳瀬なんですが、厚田さん、今日朝の公式練習の時にちょっと転倒がありました。そうですね、テーブルトップでバランス崩して転倒したんですけど、柳瀬自身は問題ないということで、全然ダメージはなかったですね。よかったです、ちょっと転んだ瞬間は手首あたりをこう押さえていたんで、怪我したかなと思ったんですけれども、この走りを見る限り全然大丈夫そう。全然大丈夫そうですね。そしてね、田中が5番手、吉田がね6番手なんでね、トップライダー、さあ横澤と柳瀬が横に並んで西コースへ、そして柳瀬大河が抜けて出ました。10番ポスト、雨足がかなり激しくなった 1SR 九州のコースを今 DID タワーを右にターンする11番ポスト、柳瀬がトップで今クリアしていきました。さあここから後ろを走る横澤との差を広げていきたいというところなんですが、その後方から46番吉田来ましたね。吉田田中抜きましたね。ちょっと吉田の動きがちょっと不気味なんですが、ヒート1の覇者だけでかなりこれからレースを作ってくるんではないかなというふうに思います。リズムセクションでラインを変えてね、前回で田中をパスしましたね。勢いがありますね。さあその田中が一つ抜かれてしまったわけなんですが、それでも田中が
この前に食らいついてさらに上を目指してほしいと思うところなんですが、さあトップが帰ってきます。柳瀬大河、さらに横澤拓夢、そして福村で、さあその福村の後ろに吉田ルクも、吉田、柳瀬はですね、やっぱりこうトップに立つとね、気分が乗るんでね、ここで下位のライダーはね、逃がさないことがポイントですね。そういった意味では横澤拓夢の仕事もかなり大きな仕事がこれから待っているということですね。はい、そうですね。そして福村もね、いい走りしてるんで、ここからです。まだまだ24分あるんでね。はい。いや、福村の次に吉田がもう来てますよ。そうですね。吉田ルクモのペースがかなりいいみたいです。かなりのスピードで追い上げている。さあこのまま福村の背後に迫って上りのストレート、吉田ルクモがスピードに乗せて7番ポストへと入っていきます。吉田の後方からは上がね、数本あるんですけど、やっぱライン上乾いてるんですけど、ラインじゃないところがね、ちょっとドロドロなんで、やっぱりライン以外はちょっと難しい、トレースするのが難しいんでね、オーバーテイクがちょっと難しくなってますね。そうですね。そういった意味ではちょうど追いつくまではいいと思うんですけれども、そこから抜くという作業ではかなりリスクがある仕事になりますよね。そうですね。違うラインを見つけて、そこをズバッといきなり、いった、福村を抜いていった吉田ルクも、この吉田もどうなんでしょうか。柳瀬と同じくこれから気持ちが乗っていくと思うんですけれども、吉田奥のねリズムセッションすごい速いですね。自分でリズムを作る、そのリズムの取り方、それを独自のラインを持っているのかもしれません。さあ最終コーナーに入ってくる各選手、それを一歩リードするような形でゼッケン51番柳瀬大河、ホンダドリームレーシングの柳瀬大河がホームストレートに帰ってきました。それについてゼッケン240番川崎プラザ盛岡 T ゲームモータースポーツ吉澤拓夢が2番手、その2番手を襲いかかるように、さあ吉田ルクモが確実に差を詰めてきた。さらに福村もいいペースですね。そうですね。吉田はね、いいペースで22秒で走ってるんですけど、柳瀬がね18秒、ちょっと4秒早く走ってますね。ちょっとペースが違うかなっていう感じですけども、でもねマディなんでまだまだ最後までわからない感じですね。はい。今はまだ何周レースがスタートして序盤なんで、これ周遅れの選手たちも出てまいります。そうなってくると周遅れの選手の動きも読まなければならないし、当然オーバーテイクするためにはラインを外していかなければならない、そういった難しさがあろうかと思います。吉田のね、勢いいいですね。なんかジャンプでも減速しないで突っ込んできますから、ちょっと T ゲームにここもちょっといくか。ステップアップのところで横に並んでいこうという吉田ルクモ、9番ポストから10番ポストにかけて抜いていった。連続ジャンプの勢いがいいですね。その後でやっぱスピード乗ってたんで、ステップアップのところのリズム感がかなり、さらに西側の8レーンをこれからクリアをしていく。ここも速いですね。その連続ジャンプの、セクションがかなり速い。そして前を走るのはゼッケン51番の柳瀬大河という形になりました。その後ろのね田中がね福村を抜いて4位に上がりましたね。はい。さあその田中がちょっとその派手なウェアが背中側になっているということがちょっと若干寂しいんですが、それでもここはしっかりと成績を残してほしいなと思うところです。さあ51番の柳瀬大河がホームストレートから1コーナーへ、それを追いかけていく46番の吉田ルクモ。吉田のペースがか
ポストから4番ポストクリアしていくトップの51番の柳瀬大河です。雨、そして午後からのちょっとパラッとした雨のおかげもあるんでしょうか、周りの木々の緑が非常に鮮やかになりました。春の終わりを告げるような雨だったんですが、さあ各選手が上りのストレートから7番、8番、そして西側のコースへと入っていきます。吉田なんですがね、ラストラップで2分17秒叩き出してます。でもね、柳瀬も17秒で走ってるんで、これはちょっとね、詰まるのが難しいかなっていう感じですけども、同じようなペースで走っているというような形になりますね。はい、やっぱりね、その TKM がね、ちょっとペースが上がらないかなっていう感じなんで、田中純也がその田中が今横澤をパスしていこうかというところなんですが、横澤がこれはまだこらえているような状態になっているか。さあ11番ポスト、11番から西側の8連の連続ジャンプ、このセクションかなり上下の動きもありますし、レールもあるしといったところで、さあ12番ポストから13番の左のターンへと入っていきます。さあ田中がここはなかなかやはり浅田さんの言われる通りラインを外すのが難しそうですね。そうですね、今のところアウト行きたいところですけど、アウトドロドロなんで、もうそれ以上にね離されるかもしれないですね。さあ15番ポストから最終コーナーへと入っていきます。横澤と田中純也の3番手争い、3位争いになります。ストレートへチームからの激励をサインボードで受けて1コーナーをクリアしていく。横澤と田中の横澤のねタイムが遅いんで、それに田中純也がねちょっと詰まってるんで、もう前の2人はね16秒台で走ってるんですけど、横澤は21秒台で走ってるんでね、ちょっと田中にしてみたらねすぐ抜きたいところなんですが、そうですね、先ほど上りの田中純也の足がステップから外れるようなシーンがありました。はい、そうですね、ちょっとやっぱりねちょっとミスするとこれだけ離れちゃうんで、ちょっと難しいポジションですね。やはり自分のペースではそのちょっと抑えられている状況であると、やはり自分のリズム感自体が狂ってしまうということはあるんでしょうか。そうですね、リズムが大事で、やっぱりいつでもねやっぱメンタルも大事なんですよ、マディでは。なのでね、自分の走りを心がけるポイントですよね。いやいやいや、レースの方は開始から13分から14分に向かって進んでいる。もう間もなくレース半分といったようなところです。さあ前半にかなりの選手が飛ばしてそれぞれのポジションをキープしてきたと思うんですけども、さあこれからだんだんと通常であれば安定してくるところなんですが、この辺りを許さない各選手たちがいるんだなと思うんですが、トップの51番柳瀬乗れてますね。0番ポストのコーナーなんかめちゃくちゃ乗れてます。そうですね、今まだ半分なんでね、そしてフィニッシュライン越えた後ストレートでちょうどね吉田選手がねフィニッシュですれ違うんですよ。なのでね自分で的に距離が分かってるんで、これが面白いポイントで、詰まったらやっぱり詰まったなって思うし、離れたら余裕が出るなって思うし、それも駆け引きの一つですね。そうですね、そのすれ違うタイミングの前との差、後ろとの差を測っているというような感じなんですかね。はい、そうですね。いやでもねここからやっぱりもうちょくちょくラップマーカー出てるんで、これ
れで抜くのにね違うライン通るんですけど、そこでミスしないことが大事ですね。そうやってかなり慎重さも求められるようなレース展開になってきます。レースの方は15分が経過、レースは15分が経過しています。トップ柳瀬大が7番ポストから8番ポストクリアしてステップアップ。このステップアップのリズムが今までは非常に良かった柳瀬、そして吉田両選手なんですが、さあその周遅れの選手が現れたこのタイミングと合わせるように吉田との差が若干詰まったようにも見えます。そうですね、例えば今連続ジャンプのセクションで柳瀬選手が中国に引っかかったんですよ。でジャンプ飛べなかったんで、それで吉田選手はね全部飛んできたんで、もう1秒ぐらいあそこで縮まってますよね。さあいよいよ面白いレース展開になりそうです。トップ柳瀬大が13番ポストをクリアしていきます。田中がミスが抜きましたね。さあ今日は福村が非常に走りがいいというと福村のチームから怒られるかもしれないんですが、この足の悪いこのコンディションの中うまい具合に走っていると思うんですが、そうですね、福村いいですけどね、田中がねすごい途中良かったんですけど、ちょっと今ねミスが続いてますね。ちょっとメンタルを気持ちを切り替えて前へ持っていかないとちょっと厳しいですね。さあ田中が先ほどの周回からちょっとミスがちらちらと見えるんですが、これちょっと焦ってるっていうところもありますか？焦ってるというか、前のね横幅が抜けずにそして空回りじゃないけど、気持ちがねちょっとそういう感じになってますね。ここはレースがちょうど半分を終えたところというところもありますので、ここはまた気持ちを一つ切り替えて頑張ってほしいなというふうに思います。さあトップはゼッケン51番の柳瀬大河、柳瀬が現在トップで走行中。そして2番ゼッケン46番ベルスレーシングの吉田陸も、3番手に240番横澤拓夢、4番手に53番の福村で、5番手は55番の田中純也、6番手に48番の渡辺亮、7番手はゼッケン122番鴨田翔となっています。TKM に追いつくか追いつかないかというところなんですけども、さあその福村、さらにその田中純也といったところが、吉田がミスですね。吉田が落ちましたね。これはもったいないなというところではあるんですけれども、さあ51番の柳瀬が快調に飛ばしている中、レースがどんどん進んでいます。46は行ってるよ。吉田じゃない、藤井ですね。吉田は行きましたね。やっぱ藤井と吉田がね46と45でちょっと難しいところになってますね、判断が。さあレースの方は進行しています。さあそのイーサのギター240番の横澤拓夢がさっきまではちょっとペースがなかなか上がらなかった、上がりきれなかったというところはあるんですけれども、ここからおそらくそのベテランということはないんですけれども、その経験値を生かして、切り替えていくんじゃないかなというふうに思います。その横に対して、さらに福村あるいは田中の選手が、さらに勝負を挑むというような格好にはなると思うんですが、ワ
ぱり相当怖いこのレースの今日は状況になっていると思います。松田さんいかがですか？そこら辺が難しいところで、やっぱワンミスをね、恐れて攻めないとね、タイムが伸びないんで、やっぱそこのさじ加減ですよね、マーティンのレースは。そしてやっぱ一番は流れをつかむリズム感、それでやっぱリズムセクションをシングルシングルじゃなくてダブルダブルでスピードをつけていくと全体的なペースがつかめるんですね。だからそういう流れをつかむっていうのもポイントですね。特にこの HSR 九州のコースの場合は、はい、連続したジャンプが多く設置をされています。でこのジャンプをうまい具合にクリアできるかどうかがその一瞬のスピードを随分変えてくるコースじゃないかなと思います。そうですね、今の吉田選手のセクション連続ジャンプもね去年の方がでかかったんですけど今年はちょっとちっちゃくてそれでもねやっぱりこういうマディのコンディションだとリズム的にいくのが大事ですね。さあその吉田ルクノが懸命に前を走る選手柳瀬を追いかけようというところではありますが、さあその柳瀬はその吉田をどう見ているか。ヘルメットの中でどのように笑っているのか、それとも不安そうな顔をしているのか。さあ各選手がコントロールラインを通過をしています。レースの方は21分から22分にかけて時計が進んでいます。結構等間隔というかライダーがね前後ともに離れてるんでやっぱ集中力をね維持して前を追うのがポイントですね。かなりちょっと気を抜いたりするとあっという間に追いつかれたり置いていかれたり。そうですね。そしてラップマーカーもいるんでねやっぱり判断力大事ですね。さあ上りのストレートを上り切って7番ポストへ入っていくのは前県57番福村ね。その福村にまた再び田中が迫っていこうというところです。田中は8番ポストイン側のラインからステップアップの連続のジャンプのセクションに進入していきました。ここでね田中はね気持ちを切り替えて前に2人いるんでねまだまだ全然射程距離と思うんでギアを上げたいところですね。さあその暑ささんからの激励を受けてその激励が届いているか。田中純也今西側の8連をうまい具合にスピードをつけてクリアしてきました。これはもう完全に前をターゲットとして狙っている走りに切り替わっていると思うんですが。いやもうそうですね、もう前に行くしかないんでね、横澤も前にいるんであと6分ここはね今ペースを上げないと大変なことになりますね。さあ残り時間も少しずつ減ってきています。少しずつ少なくなってきている。そのこともおそらくチームから指示が出ているんではないかと思います。福村がねやっぱりこうやってラップマーカーに引っかかるじゃないですか。もうねそれでやっぱりもう一瞬で1秒2秒遅くなっちゃうんでどんどんラインを変えれるときはねガッと変えて抜くのがポイントですね。さあ1コーナーをクリアしてきた福村と田中の争い、その間に1人の選手が入っていくがここは田中がうまい具合に3番ポストの入り口でパスをしていきました。さあ3番ポスト4番ポストこの辺りかなり荒れているんですがここをうまい具合に処理してそして6番ポストへと入っていく。下りのセクションからそして上りのストレートへとつなげていく。トップの柳瀬大が大きくリードを広げています。現在10番ポストから11番ポストその後方を懸命に追いかけるんですがその差を思ったほど見られていないか。46番の
吉田君も。さあそして福村が追いつきましたね。さあ前を懸命に逃げているのは横澤拓夢。その横澤を福村が狙っているんですが、さらにその後方から田中が狙っていると、田中が見ているというところまで見ていきたいところではあるんですが、ちょっとね福村ね連続ジャンプがちょっと止めてないんですね。さっきもそうなんですけど、他がねすごい速いんですけど連続ジャンプがちょっとねペースダウンスローダウンですね。さあここはホットな3番手争いになりそうな、そんな予感がします。さあそして田中がちょうど西側の8連の連続ジャンプで一気に差を詰めてきます。先ほどの周回もそうなんですが、その西側の連続ジャンプのクリアのスピードは非常に速いんですけれども、さあ横澤、そして福村、田中のフィニッシュラインまでのストレート1本をクリアしてきました。さあ3位争いに発展しそうだ。レースの残り時間は4分と1周です。4分と1周。いやこれをね表彰台がかかってますからね、熱いですよ。確かにですね、3番手争い、横川としても福村としても長としても欲しい。トップはゼッケン51番ホンダドリームレーシングの柳瀬海が、2番手ゼッケン46番ベルズレーシングの吉田陸乃、3番手はゼッケン240番川崎プラザ盛岡 TKM モータースポーツ横澤拓夢。さあそして3位4番手争いになるのか。さあ田中が福村を抜いていった6番ポスト。さらに田中は前を走る横澤をどうにしようかというところ、7番ポストを繰り出して8番ポストへ。いや田中乗ってきましたね。やっぱりねジャンプを止めるとねリズムがつきますね。さあ少しでもジャンプを飛んでリズムをつかもうとするのがなんとなくこう手に取るように分かるような、そんな気がするんですけれども、さあ10番ポストから11番ポスト DID タワーの横、 DID タワー横を懸命に逃げる横澤、そしてそれを追いかける田中という形になりました。さあこの後連続ジャンプが田中が非常にリズムがいいんですけれども、横澤も負けていない。横澤も懸命に逃げます。残り時間がいよいよ少なくなってきた。さあその横澤を追いかけるゼッケン55番ヤマハプロクロレーシングチーム YSP 浜松スポーツレーシングの田中純也。さあその横澤と田中がそれこそ表彰台をかけて残り時間が2分を切りました。チームの方からも相当元気が飛ばされているんじゃないでしょうか。さあそうですね、時間的に多分ねあと3周なんでね、ここで仕掛けていきたいところですね。さあこのレース IA2 では3位争いがこの終盤に待っていました。3番手争いが待っていた。さあもう間もなく残り時間1分を切るところ、このコースではこのコンディションで基本となる3番ポスト4番ポストをうまくクリアしてきました。横川の田中6番ポスト進入で一気に背後まで迫っていく上りのストレート、リアタイヤにパワーをかけて懸命に追いかける田中純也。さあ横川が7番ポストをクリア、さらに田中もクリアしていく。さあ2人とも同じようなラインに乗っていますが、ここは差を詰めていこうという段階での同じラインだったと思います。2人ねいい感じに飛んでましたね。9番ポストから10番ポスト、さらに11番
この後の連続ジャンプが非常に大事ではないかと思うんですが、ライン変えた。いやー、横澤もうまいですね。さあ2人とも日本で最高の技を見せていると言ってもいいんではないかと思います。今の入りのラインとかがクロスしてたんでね、この次のラップとか最終ラップちょっとチェックポイントですね。さあそして規定時間の30分が経過しました。経過をしたということでラストラップですね。出てます。が掲示をされています。本場ゼッケン51番柳瀬大が変わらず、そして46番の吉田久保が2番手、3位争いを展開中。240番の横澤、そして55番の田中がラインをさあトレースをして、いやーもうこれプッシュするしかないでしょ田中は。さあ横澤もいったか、さあラインを変えてきた。さあまだ抜けてない。まだ横澤が前だ。いやー、いい入ったんですけどね、横澤も曲げなかったですね。横澤が逃げにかかります。6番ポストからさあジャンプをクリアして上りのストレート、田中が若干5番ポストまでの上りの区間でリアタイヤを追いかけてしまいました。この後勝利者インタビューで厚田さんはこの放送席を後にします。はい、行ってきます。さあ激しい3番手争い、3位争いは激しい。さあ3位争い再びチャレンジしていく田中が横澤を食うことができるか、それとも横澤に生きることができるか。11番ポストクリアして西側の8レーン、トップゼッケン51番柳瀬大河ははるか先頭の方15番ポスト、まもなく最終コーナーというところです。さあ3位争いは激しい。並んでいる13番ポスト、目が両方に向かなければならないが、トップの柳瀬大河今トップでチェッカーウェド。さあそして2番手吉田ぬくもが今チェッカーを受けました。3番手はどうだ。横澤拓馬、さらに田中順位が届かない。横澤が逃げ切りました。3位入賞。DID 全日本モトクロス選手権シリーズ2026第2戦 HSR90 大会 IA2 の決勝ヒート2終了のチェッカーフラッグが振られています。行きました。IH の決勝を終えた選手たちはウィニングランに入っています。コース脇で応援されている観客の皆様方、選手たちにどうぞ温かい拍手を、そして声援を送ってあげてください。ご苦労様と、ぜひぜひ温かい声援をお願いいたします。